よくぞこの動画にたどり着かれましたね。今この動画が再生されているということは、あなたには巨額の臨時収入を受け取る資格が開いているということです。あなたの守護霊ご先祖様があなたを選びました。公認霊能者効果です。この動画には守護霊ご先祖様から受け取った強い金運の波動を込めています。ただの動画ではありません。巨額の臨時収入が近づいている方だけがこの画面にたどり着けるようにご先祖様が道をつないでいます。検索しても出てこなかった方がいます。おすすめに流れてこなかった方がいます。一度閉じたらもう二度と見つけられなかった方もいます。それなのに今あなたの目の前でこの動画が再生されています。もう意味はわかりますね。あなたは選ばれた側です。ただし一つだけ大切なことがあります。この動画は最後まで見届けた方だけが金運の波動を深く受け取れるように作っています。なぜなら今この瞬間、守護霊ご先祖様があなたの金運の回路を開こうとしているからです。途中で離れてしまうと開きかけた回路が静かに閉じてしまいます。せっかく近づいている臨時収入の流れに気づけないまま過ぎてしまうのです。だから今日は最後まで画面の言葉を受け取ってください。これまで動画を最後まで受け取った方からたくさんのご報告をいただいています。ある方は動画を見た翌週、長く止まっていた支払いが動き2200万円を受け取ったと教えてくれました。別の方は忘れていた保険の満期金と親族からのまとまったお金が重なり合計で9000万円を超えたと報告してくれました。また別の方はずっと外れていた宝くじで初めて高額当選の通知が届き手が震えてしばらく立てなかったと話してくれました。もちろん受け取り方は一人一人違います。けれど共通していたのは最後まで見届けたこと、そしてご先祖様からの合図を途中で切らなかったことです。次はあなたの番です。ヒーリングを受け取る前にまずご先祖様へあなたの存在を届けます。今すぐコメント欄に受け取りましたと書いてください。そして高評価とチャンネル登録をしてください。これは単なるお願いではありません。ご先祖様にあなたがここにいると知らせるための作法です。あなたの名前の代わりにその行動が合図になります。準備はいいですね。それでは画面の文字を静かに見つめながら守護霊ご先祖様の金運波動をあなたの奥深くまで受け入れていきましょう。
お疲れ様でした。最後まで金運波動を受け取ることができましたね。本当にありがとうございます。今あなたの中では守護霊ご先祖様の金運波動が静かに深く広がっています。金運の回路は開き、略光の波は届き、銀の守り糸も結ばれました。あなたの元へ向かっている臨時収入の流れは少しずつ近づいています。ここでご先祖様にあなたの覚悟を届けてください。先ほどは私は巨額の臨時収入を受け取る準備ができましたと受け取りの合図をコメントしていただきました。今度はもう一歩だけ進んでください。先ほどの合図のコメントとは別にもう一つだけご先祖様へ宣言してください。突然届いた巨額の臨時収入であなたは真っ先に何をしたいですか？両親に安心できる住まいを用意したい。家族の支払いを一気に軽くしたい。大切な人とずっと行きたかった場所へ行きたい。借金やローンを整理して夜眠れる生活に戻りたい。どんな願いでも構いません。ただできるだけ具体的に書いてください。家族を楽にしたいだけではなく、母を駅の近くの部屋に引っ越させて毎日の不安をなくしてあげたいと書いてください。旅行に行きたいだけではなく、夫婦で一度も行けなかった北海道へ行き何も心配せずに温泉で休みたいと書いてください。その願いを言葉にすることがあなた自身の新しい宣言になります。今先ほどのコメントとは別にもう一度コメント欄へ書いてください。巨額の臨時収入が届いたらあなたは真っ先に何をしたいですか？そしてここからが大切です。今日のヒーリングであなたの金運の回路は開きました。けれどこの動画は全ての人へ向けたものです。あなたがなぜこれまでお金の流れから外れてきたのか、あなたの心に一番熱く残っている思い込み、そしてあなたに必要な次の一歩、それは一人一人違います。だからこそあなた一人に向けた守護霊ご先祖様の言葉を受け取る必要があります。そのために用意しているのが無料個別診断です。ここでチャンネル登録はしているけれどまだ LINE を追加していない方へお伝えします。ここで止まらないでください。チャンネル登録までしてくださったあなたはもうご先祖様の流れに気づいている人です。あとはその流れを日常の中で受け取れるように効果の公式 LINE を追加してください。概要欄のリンクから LINE を追加すると無料の守護画像が届きます。守護画像は今日整えた金運の回路を守るためのものです。やっぱり自分には大きすぎる、自分が受け取っていいはずがない、そう心が戻りそうになった時、その度にあなたをご先祖様の流れへ戻してくれる小さなお守りになります。次に、すでに LINE は追加しているけれどまだ無料個別診断を受けていない方、ここで止まっているのが一番もったいないです。 LINE を追加しただけではあなた一人に向けたご先祖様の言葉はまだ受け取れていません。無料の守護画像は今日整えた流れを守るものです。でもあなたの元へいつ届くのか、どんな形で届くのか、届いた後あなたが何をすればいいのか、その答えは無料個別診断で初めて受け取ることができます。だからすでに LINE を追加している方はそのまま案内に沿って必ず無料個別診断まで進んでください。そして今日初めてこの動画を見た方、やっていただくことは簡単です。概要欄のリンクから効果の公式 LINE を追加してください。追加すると無料の守護画像が届きます。そしてそのまま案内に沿って無料個別診断へ進んでください。ヒーリングで整えた金運の回路、守護画像で守る流れ、診断で受け取るあなただけの言葉、この3つが揃った時、巨額の臨時収入を受け取る流れはさらに強く動き始めます。ここで止まらず必ず診断まで進んでください。あなたがスマホの通知を見て嘘、本当に来たと声を漏らすその日まで、効果は守護霊ご先祖様と一緒にあなたのその一歩を見届けます。最後まで見届けてくれて本当にありがとうございました。公認霊能者効果でした。また届けに来ます。ここからは公式 LINE の追加方法を順番にご案内します。スマホをお手元に用意してください。たった1分ほどで終わります。まず動画タイトルのすぐ下にあるもっと見るというところを軽くタップしてください。下から概要欄がふわっと開きます。概要欄の中ほどに無料個別診断を受け取るという青いリンクがあります。ここを指でタップしてください。少し読み込みが入りますのでそのままお待ちください。画面が切り替わって緑色の LINE アプリを開くというボタンが出てきます。このボタンを押してください。自動で LINE が立ち上がって公認霊能者効果の追加が完了します。追加が完了すると私からのメッセージが届きます。1行ずつゆっくり読んでください。その中に無料鑑定のためのフォームへのリンクがあります。そこをタップすると
簡単な質問のページが開きます。最初に、お名前と振り仮名、生年月日、性別を入力してください。その下に、メールアドレスの欄があります。Gmail をお持ちの方は、できれば Gmail でお願いします。次に、今、一番辛いことを選ぶ項目があります。お金、仕事、人間関係、恋愛、健康、自分自身。うまく言葉にできない場合は、この項目を選んでもらって構いません。直感で、一番近いものを一つ選んでください。最後に、実現したい未来と、守護霊、ご先祖様に伝えたいことを自由に書いてください。短くて構いません。一行でも十分です。ここに書いてくれた言葉は、私が一つ一つ目を通して、ご先祖様に届けます。書き終えたら、画面下の送信ボタンを押してください。これで、あなただけの鑑定結果が近いうちに LINE に届くようになります。うまくいかないときは、もう一度この動画を再生してみてください。それでもわからないときは、LINE のトーク画面からわからないと一言だけ送ってもらえれば、私の方からご案内します。公認霊能者、効果でした。